ございます。今日は8月28日土曜日です。さっきまでまた雨がすごい降ってて、今傘なしで歩けるようになりました。まだ少しの人傘さしてます。チョンサーワンです。チョンサーワンのインザオですね。まっすぐ行ったらライチ国、左側がシャムシェゴ。今日は久しぶりに晴れとは思ったんだけどね、雨でした。さて、バスに乗ってね、いろんなとこ行きたいと思ってるんですけど、ちょっともう雨次第ですね。ちょっとまた傘いるんちゃうかなぐらい降ってきました。傘は持ってるんでですけど、これも向かるかでかいよね。消防署です。昔ね、この辺になんかね、事務所を探しに、ね、来たことがあった覚えてますね。あんまり歩いたことないとかね、それぐらいしか覚えてないね。この幸福症状っていうのはちょっと行ってみたいと思います。ご飯食べてたらめっちゃ雨降ってきました。ちょっとこれは大変やから、雨から少し小降りになるまで待っておきましょう。まだ雨降ってますね。もう帰ります。1時間も来なかった。パッと晴れてほしいんですけどね、ずーっと1日いっぱい雨降ってます。あんなとこ寝てる雨の時、何するやつやろこれ。ローラースケート、ローラースケートですね。そうや。信号は何やろな、消防署の信号。バレーボールやるかな、雨やのに。もう帰りましょう。大変ですね。